お宅では肌掃除と拭き掃除を別々にしていますか？このロボットなら一度で解決できちゃいます。吸引力はどれだけ強いかというと、ペットの毛やお菓子のカスも1回で綺麗に掃除できます。しかも、拭き掃除もできて、水気までしっかり拭い取ってくれます。さらに、障害物回避システムが搭載されていて、むやみに衝突することはありません。最も重要なのは、すごく静かで、寝ている間にも掃除ができることです。ペットや子供がいる家庭には、このロボットは本当に最適ですよ。